皆さんこんにちは。城南推薦塾の川原です。ということで、慶応義塾大学工学ヒットニュースですね。多数合格者出てます。じゃあ始めていきましょう。塩永のみ。城南推薦塾、去年までですね、多数合格者出てます。なぜかというと、英方式の本調校テストですね、きっちりとした対策をするからなんですね。で、今回は特別に8月8日ですね、慶応義塾大学法学ヒット入試講義聴講テストのための対策ガイダンスを行いたいと思っています。で、単にですね、どういう内容か紹介するだけではなくて、そのための対策ですね、何をすればいいのか、さらには試験会場でどうやれば合格に近づくのか、そこまでですね、特別に城南推薦塾のノウハウですね、お話したいと思ってます。ぜひですね、概要欄の方に申し込みの方もございますので、そちらからお申し込みいただければ、Zoom の URL にもですね、貼らせていただきますので、皆様のお申し込みお待ちしております。よろしくお願いいたします。